ブニュース。あ、はじめまして。斉藤と言います。お願いします。この辺ダメですよ。ここはダメで、もっとここからですか。そう、今回するところのぐらいからしかダメなんです。なるほど。はい。まだもうちょっと先なんですけど、10分ぐらい。はい。ご当地ナンバーですね。そうです。懐かしながら。乗り換えたんで。あ、そうなんですね。ちょっとやってみようかな。思いのほか大きくて、ちょっと恥ずかしいです。そうやね。中ちょっと狭い。ああ。止めれんこともないけどね。奥行きましょうか。いけると思いますよね。いけるでしょ。私ちょっと行ってきますね。OK です。怖大冒険やないですか。怖かったよ。そこがね。出る。もうすごい。来た来た。マグネシウム。マグネシウム。あ、ほんでくぐったら火が飛ぶんですね。100人楽しめる。動画でしか見たことなかったんで、もう。おー、かっこいい。でまあここで4年くらいかな修行させてもらって、ちょっとね社長が気に入らんかったんでもうやめちゃったんですけど。ああ、まあ、一番人間関係大事でまあ今この郡山なんですけど、近所でまた新しいとこ宿でもうて勤めてるって感じですかね。
そうやな。火入れます？入れましょうかっていうのもありなんですよ。ああ、様子見ですね。すみません、ちょっと崩れちゃうんです。はい、行きました。はい、だし巻きも OK です。豚骨汁。たまたまですよ。家でなんかね、やってみたんですよ。10秒ぐらいパターンと1分ぐらいパターンとやっぱり違いますね。蒸らしで、蒸らしの時間で味が変わる。これはかなり奥深いです。ああ、そういうことですかね。プレス乗らしてもらっていいです？あ、どうぞどうぞ。一回行ってみよう。いいですか？
あ、そうか。おお、こんな感じか。よいしょ。あ、なんかやっぱちょっと違いますね。トルクがあんのかな。アングル的に。いやかっこいいな。まずバイクの写真も撮影タイムです。なんかかっこいいですね。怪しい。かっこいい。かっこいい。いやいやいや。これリモコンついてます。リモコンそうなのこれの。あ、今撮ってたかな。ちょっとこういうまあ編集にちょっといろいろ入れますわ。ドライブレコーダーの代わりにいいですね。そうなのここで。でトンネル抜けて1キロも行かないですわ。わかりました。左側にありますよ。ありがとうございます。何から何まいえいで。えいえ。また遊んでください。はい、まあまた頼みます。ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。